どうも、ヌルです。メビウスファイナルファンタジー PC 版、今回はですね、ジョブキャリアアップ頂戴召喚っていうのが期間限定3月3日23時59分までだったかな、やってるので召喚チケット5枚と魔石500個使って召喚したいと思います。欲しいのは、レジェンド系ジョブエアとかエアリスとか、あとは普通系のジョブだ、普通じゃないと思うんですけど、ジョブは忍者ですね。忍者が欲しい。さあ、黄色だ。黄色ってことはもうレジェンドジョブはなくなったわけでしょ。これ何が来た？ロストナンバー。闇の猛追、敵全体攻撃、ロールレンジアタック。まあどうなんだろう。クリシュナ、レンジャー系のカードが星4になりました。どういう効果？ウェポンクラッシュ、水の単体攻撃、デフレイカーズ、攻撃力ダウン、魔力ダウン。へえ、単体だけどってやつか。ルゲイエ、バルナバ、闇の単体攻撃、ブレイク防御力ダウン、クリティカル耐性ダウン。あれかな、ダークウェポンでマーシャルブローとかバックラックとか、そういうやつか。さあ、ジョブは？おお、ミッドガルの花売り来た。フェアリスリボン、フェアリス来ましたね。召喚チケット、いやちょっとこれは嬉しいな。デッキ作ってみようか。どうしようかな、開いてないんだよな。これ別に消してもいいけど、ここいじろ、いじくろうかな。ここからでいいんじゃなくて、クリティカルがすごい伸びて、攻撃力、ブレイクパワー、魔力もダンチで上がるし、ちょっとまとめて編成で、どうしようかな。あと火属性を入れて、火属性の攻撃系アビリティ、これどういうやつだっけ。単全体攻撃ってだけか。そうだな、オレンジアタック、ブルグラマイターで見るとこうか。それともこっちも使えるんだね、一応ね。とりあえずこれでいいや。こっちのジョブを花売りにできる？エアリスリボンのとこだ。ああ、なるほどね。こうなるんだね。
で、あ、火属性、水属性、光属性なんだ。この違いは何？ここのコスチューム一緒だし、武器はガードロッドだよね。スキルパネルは2まで解放されてるのか。任せ解放でどんどん解放していこう。クリスタルが多いパターンか。とりあえずここ開放してって、クリスタルもいっぱいあるから大丈夫。これで4全部解放して、でスキルパネルセカンドの方のやつも解放していきましょう。パネル7枚目コンプリート。で、これでスキルパネルは全部コンプリートになったので、素早さが早い、あれなんだね、ちゃんと早いんだね。火薬エレメントスキンアップとライズガードか。魔力は高いな、ブレイクパワーも高い、攻撃力がすごい低い。魔力を、まあでもそういう感じだったような気もするけどね。氷属性なんかあったかな、いいの。あ、リヴァイアさんがあるか。リヴァイアさんね、プレザガインパルス強いけど、メイヤーシンクロしてるものじゃないんですよこれ。で、光属性はあるね、メイヤーシンクロのものが。これだったかな、使ってたの。ここってでもブライトレーナーかな、全開放されてない。ちょっとそれはいただけないけど、ブライトレーナーでしょうがないか。で、サブサポートカードはどうしようかな。魔力アップ系の方がいいような気がするけど、魔力アップ系ってあったっけ。デコボセイントとかあるけどね、無難に行くとこれなんだよな。スタムスキル何かジョブのやつないもんな、まあ、ここに入れていくとしたら魔力とかそういっ
ったのを入れていくのが一番攻撃力入れてもしょうがないから魔力だよな。魔力特化のやつティータジョブの方のやつにも入れちゃってるんでないんですよね。あとは HP とかかな。まあ、とりあえずこれで、でも 17,26 あるね、HP。HP は高いんだな。で考えると、ブライ、じゃあ、豪邸か。カードで、合成。リバイバル合成の、リバイバル選択。これ、リバチケ枚数197枚しかないか。ちょっとだけでも強化しておこうかな。ブライトルナを。68枚必要だけど足らないからしょうがない。でちょっと戦闘してみようと思ったけど、ここじゃちょっと分が悪すぎるでしょうから、ちょっとだけ北の大空洞をエアリスで進めてみますか。ちゃんと髪も茶色になってんだね。力を貸して。初めてバイパー。でもロッドで殴った時の音違うんだね。ロッドで殴ってたよね、さっきね。受けて立ちましょう。行け。せ。味わって。生き延びてみせる。違う違う、音が違う。ガードロッテ殴ってた金属が、金属音だったのなんで、そこもちょっとこだわってほしかったな。消えて。押しねじり切っちゃおった。ねじり切っちゃおうかっていうのは何なんだろう。しとめ、諦めはしないから。決める。はっ。はっ。
な。パラミティアは全てを見ている。そうですね、今回はこの鍵を手に入れるところまでやって終わりにしましょうか。まあ、今回の何ていうかメインはあのカード大召喚なので、まあちょっとね動作チェックじゃないけどどんな感じなのかって使ってみたかったんで。てか魔力が高いからアビリティカードよりもマテリアで武器してる方がいいですかね。ってか限界突破されてるからな。今装備してるアビリティカードで限界突破できてるのが貴族性のやつだけなんだよな。今回はここまでにしたいと思います。チャンネル登録、高評価等よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。